ええ、お疲れっす。お疲れっす。どうしたんこんな夜中にさ、いきなり話があるとか言って呼び出して、結婚でもするん？お腹が空いて、もう死にそうなんですよ。おじさん？何も食べてないの？もう3日ほど何も食べてないんですよ。おじさん？辛いの行く？うん、行く。よし、じゃあ行こう。はい。ベンさんの彼女との結婚報告を聞いて、違う、まだしない。まだしない。今言ったね。するな、これいつか。これいつかするな。あれ、この間話したあの話は NG なんで、動画では。あ、分かった、それで。何の話や。あ、まだ分かってない。多分、またカメラ切ったらその辺は。え、ちょっと待って、あ、じゃあ、いただきますか。え、皆さん、いただきます。やばいよ、これ。あ、ライターデビューおめでとうございます。あー、ありがとうございます。あ、じゃあ、ピーマン頼んだな。あ、頼んだ、確か頼んだわ。ピーマンの肉詰めって言ったもん。これ、詰めてないよ。詰めてないよ。これ、散らばってる。詰まってないよ。詰め忘れやね。詰め忘れ。あ、すいません。これはエビチ頼んだな。エビチ頼んだわ。そうだ、忘れとった。エビチ食べるよ、食べるよ、食べるよ、いただきます。忘れとった、エビチ頼んだわ俺。いただきます。だったら持ってくればよかったね。もうめっちゃうまい。いいっすか。うん、やっぱりマスターの夢見えない。そうだね、3人だから。これを踏み切らないんだけど、それか今日はもう唐揚げがないか。うん、どう。あ、そうなの。どう、エビチリ。あ、でも唐揚げ食うだろう。エビチリどうっすか。うん、うまない。ベンさんむしろタレいらんじゃない。ラー油だけで激辛で食った方が。やだ。それは違う。タレ美味しいかな。はい。あ、こっちです。はい、こっちでお願いします。あ、ありがとう、ベンさん。水入れてくれた。はい、どうぞ。はい、いろいろ食べてください。ちょうだいいただきます。うん。フルーリングとか。うん。あ、はい。うん、フルーリング。食え、安田か。うまいか、安田か。美味しいです。うん。そうかそうか、いっぱい食え。ありがとうございます。おじさん、おいしい。おいしいです。ちょっと待って、これ夕食みたいになっちゃってる。ベンさん、これからやっとったら。ベンさん、これからだったらライライやばいよ。ライライっていけねえや。うん、辛くなったな。あれ、あのね、今日辛い。うん、辛い。ベンさんは小粒でもピリリと辛いわ。うん、あ、すいません。唐揚げも頼んで。飲んでない。ベンさん、今日だけで120キロや。あれっけ、豊ノ島。うん、腹が豊ノ島になる。あんのじゃ見てなかったってこと。ベンさん、ベンさん、あと一品料理全部いっちゃっていいよ。いける。ああ、じゃあ行きますね。いっちゃって、いっちゃって、うん、
おお、いけてへんやもういい終わってるやすいません、ごちになります。今日はお腹が減って、あ、違う、あ、それ違います、別の方です持ってません、彼ベンさんにごちそうになりましょう。ありがとうございます。あ、人いるあれ、あ、ベンさんまだ知ってんの。知ってるよ。ああ、もう彼女の乳首以外吸わんかと思ったもん。いえ、乳首以外も吸うの。ああ、乳首上手やね、吸うの。ああ、これコンプラだよ、これ今度じゃあ俺がいっぱいベンさんの彼女にさ